京都文教高校ダンス部です。今回は好きなことを好きと言おうという曲のテーマに沿って恋愛ストーリーで撮影してみました。ニュース番組とかけまして汗拭きシートと解く。その心は？どちらもスッキリ。スッキリ。日々にあくびが出る。さんざめく夜越え、今日も渋谷の街に朝が降る。どこか虚しいような、そんな気持ちつまらないな。でもそれでいい、そんなもんさ、これでいい。しらすしらす隠してた本当の声を響かせてよ。ほら見ないふりしていても、確かにそこにある。しらすしらす